LDH 史上最大規模のオーディション、アイコン Z。 この番組ではそのオーディションの裏側を密着。初めてアイコン Z というオーディションを終えての、ある意味サバイバルだったりとか、こう勝ってやるっていう気持ち以外の、自分たちが LDH さんに所属させてもらって初めてのパフォーマンスっていうのもあるので、もう本当にすごくもう気合入ってます。楽しみです。今からやっとこれがその、なんだろう、リルリーグのその一発目のステージっていう、なんかその認識で僕はいて、なんか今まで積み上げてきたものを出す場が武道館だったんですけど、一つのゲストグループとして見ていただけるので、そのオーディション生の頃とまた違うぞっていう、一つこう垢抜けた自分たちを見せれたらなと思ってます。いただきます。できるだけ詰めてみんなでリハーサルしてやったら、もうあとは本番臨むだけです。やっぱり楽しいがテーマなんで、やっぱり楽しんでもらえたら一番かなと思ってます。はい、ありがとうございます。今からこのステージ立ちますけど、楽しみですね。早くステージ立ってパフォーマンスしたいです。でも多分初めて来る場所なんで、どんな感じだろうってのはあるんですけど、とにかく行きたいと思います。今回は構成変えたんで。あ、そうなんですね。そうなんです。前の武道館は360度だったので、今回ステージ、まあ、エンドステージで、まあ、こっちからこっちなんですけど、目線だったり向きだったり、そこら辺も含めて今回ちょっとやってるんで、まあ、また武道館と違うリルリーグになると思うので、みんなにも楽しんでいただけるかなと思います。このステージ上がっちゃいましょう。お願いします。お願いします。リルリーグです。今日は一日よろしくお願いします。よろしくお願いします。ドキドキアップエンダーアドベンチャーライフライフライフローラーコースター No frozen Friends you think 奇跡を見せるため目指す終点渋滞バイバイ毎日ハイライト加速して22トップスピードで今上に行く Your mind time to leave the air on the よろしくお願いします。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 ありがとうございます。でも今日とかはめちゃめちゃ、前回と違ってもうめっちゃアウェイだから、今日は D リーグの、あの、例えばチームの親とかチームの友達とかそういう人たちばったりしてるから、もうめっちゃアウェイになるけど、でももうそういうのはもう全く気にしないで、自分たちの、あの、この前みたいな楽しい雰囲気を自分たちで楽しんでるのを伝えれば、みんな楽しくなってくれるから、そういうなんかこう、もう全く気にしないで負けずにいこう、はい、それがすごい大事になってくるから、
そしたら、はい、楽しみにしてます。ありがとうございます。頑張ってね。お願いします。お願いします。お願いします。その武道館とはまた違うその感じ方だったりとかがあるので、すごい今結構緊張してるんですけど、まあでもあとはもう本当にもうリールバイブスで楽しくできたらいいなって思ってます。皆さんぜひあの D リーグ見てください。見てください。たまになどかこさ生まれすぎてて今日やるのは一発目、リルリーグの終わっての一発目、一番大事だ。やっぱりこれからの良きスタートダッシュをするためにも今日は結構感じやし、配信で誰でも見れるステージだから、まあでも俺らがかませるよね。はい、少なくともリルリーグを求めて来てくださってる人もいるから、うん、そうやな、その人たちのためにも、はい、そうです、立ち上げて、はい、頑張りましょう。行くで、行きます。レッツゴー、リルパイス。多分いける多分いける。それではここで皆様にはハーフタイムショー楽しんでいただきましょう。さらに盛り上げてくれるアーティストはこちらです。ちょっと遅く AH 初の審査、平均年齢 15.2 歳のフレッシュなメンバーで構成されるリルリーグ。今宵グランプリ獲得後初パフォーマンスを披露。レッツゴーリルバイブ。リルリーグローラーコースター。リーダー岩木瀬奈です。D リーグチャンピオンシップにお越しの皆さん、リルリーグのパフォーマンスを見ていただきありがとうございました。もう本当にチャンピオンシップという特別な一日に自分たちが同じステージでパフォーマンスさせていたのは本当にすごく光栄です。もうリルリーグこれからも頑張っていきたいと思いますので、ぜひ応援のほどよろしくお願いします。ありがとうございました。パフォーマンスはめちゃくちゃ悔しかったですね。なんか本番始まる前に4次審査よりも武道館に立った時よりも緊張して、こんなになんか自分たち、言ったら自分たちの箱じゃないというか、自分たちを応援してくださる人だったり自分たちを知ってる人が全員じゃない場所でやらせていただくっていうなった時に、こんなにも怖くなるものかっていうのを本当になんか感じましたし、お客さんに伝えるっていう思いが全然足りなかったと思うので、それも含めてやっぱ楽しむってことをもうちょっとやっぱそういう自分たちのこう応援してくださる人だったり自分たちを知ってない人が見たとしても、やっぱ自分たちのこうファンになっていただけるようなパフォーマンスをしないといけないので、そこでちょっと自分たちがこう引いてやっちゃったのが本当に悔しかったですね。これからリルリーガーとして様々な、まあ、こういったステージだったり
番組に出演させていただいたりとかっていうことが今後あると思うんですけど、そういう時になんかその自分たちが初めて立ったステージってここになるので、なんかそのここで得た反省点だったり逆に軸にしていけたらなというふうに思います。やっぱりその今回あんまりあのファンの人とかカメラにあんまり意識してなくて、その踊りに集中してたんですけど、次はもう踊りに集中はするんですけど、こう第一にお客さんのことを考えてやれたらなと思います。ビルリーグっていうグループを見に応援して来てくださった方は誰もいないわけでもなかったので、やっぱそれなりに僕たちも全力出して頑張ったんですけど、でもやっぱりそのちょっと、まあ、その内側に熱がこもっちゃってたっていうのがやっぱあったお話もいただいたので、そういうところに関してはもっともっと改善できるのではなっていうか、もっとありのままの自分の姿を見せていけばいいと思います。